ズム。子沢山にありがちなこと。何回もしたんですね。すみません、行ってみよう。ほら早く用意した服着て学校に遅れちゃうよ。ねえねえ、これお姉ちゃんの服じゃん。私新しい服が欲しいよ。ママ、わがまま言わないの。他のみんなだってそうしてるし、あんたの服だって下の子に言ってるのよ。え、そうなの。あ、そっか。じゃあまだ私はマシな方なのね。わかった、我慢する。あれ、珍しく聞き分けいいじゃないの。ニコちゃん、どうしたの。だって私が着てるこの服もいずれは三浪に行くってことでしょ。男の子なのに女の子の服はさすがにかわいそうだから気の毒だなって。いや、生まれた順じゃないわよ。さすがに三浪の服は買います。え、ああそうなの。ならよかった。そうよ、当たり前でしょ。三浪の服買えるなら私の服買えるよね。やっぱり三浪にはあなたの服を着てもらうことにするわ。ごめんごめん、わかった、我慢するから。弟思いのいいお姉ちゃんね。いや、弟を人質にするやばい母親。子供の服は上の子のお下がりを下の子に着せがち。さすがに毎回は買えないもんな。もっとやばい模様してきた。トイレトイレっと。角を曲がって、よいしょ。わあ、すごい並んでる。ラーメン屋みたい。聞いてる場合か。早くしてくれよ。俺漏れそうなんだよ。僕も漏れそうだよ。三郎、お前もか。二人で頑張って我慢しよう。ほら、ニコ、割り込みしたらダメ。ちょっと割り込みしないでくださいよ。いや、割り込みじゃないですし、ちょっと電話してて離れてただけですし。いや、10分以上前から並んでたし。嘘つかないでくださいよ。本当にラーメン屋の前で起きそうな事件起こしてんじゃねえ、お前ら。とりあえず敬語やめて子供っぽい喧嘩しろ。いいからどきなさいよ。だから割り込むなって。ちょっとやめてください。子供が泣いてるじゃないですか。ガチコさん、後ろの二人もあなたの子供です。ガチャ。申し訳ございません、トイレットペーパーあと2ロールです。麺が切れた時みたいになってる。もうラーメン屋いいって。朝方はトイレに行列ができがち。おもろい家族。え、嘘でしょ、なんで。ガチコ、どうしたんだ。ほら、これよ。もうないのよ、中にいっぱい入ってたはずなのに。わあ、本当だ。白くて小さくて数えきれないほどのあの子たちがもういないじゃないか。何を連想させようとしてるお前。でも仕方ないか、こんだけたくさん人がいるんだし、出るのが早いのは仕方ないか。まあそうだな、仕方ないよ。毎晩毎晩異常な量ガチコに吸い取られるからな。え、コミレツじゃなくて金玉の話してるね君。何なの、まだ欲求不満なの。お米を買っても買ってもすぐになくなりがち。本当に何の話してんだよ。あなた、来週の土曜日よろしくね。え、来週の土曜何かあったっけ。なんだっけって、言ったでしょ、幼稚園の運動会があるって。え、でもこの前運動会あったよな。それはニコ、小学生よ。いやいや、もっと激しいやつ。うん、それは長女の高校。違うよ、ほら、ガチコも体操服着たやつ。それはこの前の夜私とした体操着プレイ。そっか、その日は幼稚園の運動会か。最近運動会多すぎて間違っちゃったよ。私でもあれは運動会認定しないで。よし、じゃあスケジュールにしっかり入れといてとは。え、ガチコどうした。え、今度使うスーツにアイロンかけとこうと思って。お、いいね。いいね、何が。今度は社内恋愛プレイか、楽しみだな。違うわよ、授業参観の準備よ。まあいいけど、子供の学校や園の行事が多くてどの日か混乱してしまいがち。この二人が子沢山な理由がよくわかる。ねえパパ、練習に付き合ってほしいんだけど。お、いいぞ。何の練習だ。はい、ここ立って。え、ここに立つ。ああ、勉強か。よし、見てやるぞ。ん、あれ、ちょっと熱くなってきちゃった。よいしょっと。ん、熱いか。じゃあエアコンをもうちょ。いや、今のじゃダメだな。もっとスムーズに先生に興奮してもらうためには。家庭教師のお兄さんに色仕掛けするための練習台にお父さん選ぶのやめて。ありがとうお父さん、いい練習になったわ。ならよかった。いや、よくない。とりあえずお父さんは家庭教師を女の人に変えます。え、やめてよ。ちょっと今の人のままが。ねえパパ、二重跳びってどうやるの。え、ああ二重跳びか。よし、じゃあ外で。ちょっとパパ、話終わってない。できるだけ君の話はもう今すぐに終わりたい。おお、ヨンロー、どうしたんだ。ほれほれ、待ってよパパ、二重跳び。ああ、まずまず、でもちょっと待ってね。うわ、おお、ヨンロー、おむつかな。待ってパパ。君だけは待たない。一斉に子供から話しかけられて、聖徳太子の手も借りたくなりがち。仕方ないな。じゃ、長女の面倒は俺が見て。なんか言ったか。いや、何も言ってません。あにゃあにゃあにゃあ。うん、よしよし、ママここにいるよ、大丈夫だよ。子供がたくさんいると大変だけど、毎度この時期の子供は本当に可愛いわ。あ、そうだ、旦那にお願いしないといけないことがあったんだ。ねえあなた、ちょっとお願いがあるんだけど。オッケー、わかった。よいしょっと。え、ちょっとありよ、ちょっと。よいしょ、さ、やるぞ。あ、おむつ買いようとしてくれたの。違うわよ。え、じゃあ何。実はもうベビーカーがボロボロで、新しいの買い替えたいのよ。ああ、ベビーカーか。まあ確かに結構古いからな。よし、新しいベビーカー買うか。ありがとう、安い買い物じゃないけどごめんね。いやいや、必要なものだし、赤ちゃんもガチ子も喜べるようないいやつを買おう。ありがとう、ありよ。いいってことよ。ああ、じゃあ俺、ガチ子のおむつ直してくるよ。ああ、それ私のだったのね。この前赤ちゃんプレイした時のやつ、すぐに直してきて。ベビーカーが使えなくなるまでボロボロに使い果たしていがち。いろんなプレイしすぎやろ、こいつ。マリオは掃除機かけ。はい。イチコは食器洗い。はい。ニコはトイレ掃除。はい。三郎はおもちゃの片付け。はい。四郎はミルク飲み。はい。いや、なんでそんなみんな軍隊チックなの。
え、私そんなに怖い？はい。そうなんかい。あと三郎そんなに声のぶとかったっけ？はい。ダリオよりのぶと。掃除はみんなでやることが多く、そして割とすぐ終わりがち。ガチコ軍曹。今日もくたくた疲れた。なあ、今日は四郎も入れた家族写真、そして二個の七五三。そして昨日は運動会。その前はお友達会。でもさ、運動会で元気な姿は見れたし、素敵な写真もいっぱい撮れたし、お友達会はみんな楽しんでくれたしね。そうだな、いっぱい大変だったけど、いっぱい幸せだったな。だね、これだから家族っていいね。ね、イベントがたくさんある分、思い出も同じように増えていきがちだよな。辛いことばかりじゃやってらんないもんな。今日はミートパスタだよ。お、いいね、ガチコのパスタ大好きだからな、楽しみだ。ミートパスタ、ミートパスタ。いちこ、さあできたよ。そっち持っていくから、どいてどいて、どいてどいて、どけー。どいてます。はい、どうぞ。こりゃ、うお、相変わらずすごいデカさ。よし、いっぱい食べるぞ。ねえお母さん。うん、なに？そろそろ大皿で料理出すのやめない？私はあらかじめ一人用のお皿に分けて食べたいんだけど。あそっか、うるせえ、黙れこの野郎。セリフとトーンがこんなにも合わないことってあるんだ。いちいち分ける工程まで全てお母さんがしなければならないと。あ、いや、それは。おかわりの時もわざわざあんたたちの皿をお母さんが持って行って、それで再配膳しないといけないと。それはないです。はい、すみませんでした。そうだろうが、大皿の料理にみんなで箸を伸ばす、これは大家族の宿命じゃ。我らはこれを一生背中に背負っていく運命なのじゃ。とりあえず村の掟を押し付けるババアみたいな喋り方やめよっか。大皿に盛った料理をドーンと用意しがち。そらこの方が楽だもんな。みんなお母さんに協力しよう。ねえパパ。うん、どうした我が息子よ。なんで魔王みたいな話し方？さっき家族のアルバム見てたんだけど、なんか僕が赤ちゃんの時の写真少なくない？え？いや、そうか、そんなことないと思うぞ。そんなことあるよ、だってお姉ちゃんよりも少ないと思うもん。いやいや、そんなことは。なあ、あちこ。別にそんなことないと思うわよ。まあでも実際少ないだろうな。だって初めての赤ちゃんの写真がめちゃめちゃ多いのは必然だと思うんだ。なあガチコ。そうね。っていうか、なんで私たちテレパシーで話せてんのよ。そうかな。まあそんなことは気にするな息子よ。こうやって立派に大きくなってるじゃないか。そうかな。お、うまくかわした。うん、そうだぞ。ちなみに興奮するともっと大きくなるんだぞ。息子ってそっちの話やめなさい、息子の前で。ああ、ごめん。いや、だからそっちの息子じゃないって。下の子が赤ちゃんの時の写真は上の子よりも少なくなってしまいがち。ほんと息子の前で何やってんの。マンボーマンボマンボーマンボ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 。もうお母さん、あんまり大声で歌わないでよ。え、あ、ごめんごめん。4人目ともなると外で歌うことにあんまり抵抗がなくなっちゃってさ。そうなの。やめなくていいです。マンボウ。もうお母さんたら。だんだん外で歌を歌うことに恥や抵抗がなくなりがち。ガチコ、黙らせ方強。ふぅ、ヨンロウも今日で1歳か。大きくなったな。そうだな、大きくなったな俺の息子。まだそれ言ってるの？って本当に大きくなってるじゃないのよ。へへ。というわけで、ガチコ、5人目の準備はいいか？いや、それ2人目の時から言ってるよね。2人目の準備は？3人目の準備は？4人目の準備は？ああ、そういえば言ってたっけ。言ってたわよ。で、準備はどうなんだ？できてるに決まってんだろうが、さあ来い。俺よりも意欲的でよかったです。さあ、開始だ。わー。夫婦仲が良く、お互いの性欲が高く合いがち。ちょいちょいプレイの話出てたもんね。というわけで皆様、今回もご視聴ありがとうございました。グッドボタン、コメント、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いいたしましょう。グッバイ。動画の評価とチャンネル登録よろしくお願いします。こちらのおすすめ動画もぜひご視聴ありがとうございました。